はい、YouTube のですね、管理画面の表示というのが、最近何か変更されたみたいですね。以前はですね、視聴回数というのが一番上にですね、管理画面の一番上に出ていて、まあ、1日何百回視聴されてるとかですね、まあ、合計でね、チャンネル内の動画で合計で 何回視聴されてるかとか、そういうことが一番上にあったような気がしたんですけども、最近ですね、視聴回数よりも総再生時間とか平均視聴時間というものがね、上に表示されるようになりましたね。まあ、表示の順番をね、変更することはできるようなんですけども、まあ、標準的な表示っていうのは、視聴回数よりも総再生時間とか平均視聴時間の方が上に表示されるということは、これはまあ、YouTube の方でですね、重視している点っていうのが、それらにシフトしてきているというかですね、それらを重視しているってことがよくわかりますよね。まあ、いたずらに視聴回数を上げるというよりも、総再生時間、平均、視聴時間ということは、これはある程度中身をね、きちんとないとですね、そういう総再生時間とか平均視聴時間というのは伸びていかないということなので、意味のない動画というのが排除されようとしているかですというかですね、そういったことだと思います。ですから、まあやっぱりホームページとかね、ブログとか、まあ、アナログ営業と同じですけれども、自分の、まあ、動画でですね、情報を提供したいと思っている、まあお客様層ですね、見込み顧客層に対して役に立つ情報ということですから、まあそうですね、よくある質問への回答とか、よくある誤解への注意喚起とか、そういったことをですよね、よく聞かれることに対する質問なんてのはたくさん、資料の場合はネタがあるわけですけども、そういったことでね、情報をご提供していくことで、まあ、総再生時間とか平均視聴時間っていうのは増えていくんだろうなと思ってます。